今日も一日ご苦労様でした。このチャンネルはあなたを心地よい睡眠へと誘う朗読チャンネルです。日常の疲れを癒し、謎解きの楽しさを感じながらリラックスしてお休みください。この動画はミステリー、オリジナルストーリーを5話お届けします。密室、時間、遺品などが鍵となる物語たちで、しばし日常を忘れた時間を過ごしていただければ幸いです。当チャンネル、眠りの語り部では、あなたの夢のお供になる物語をご用意していますので、深い眠りへと旅立つ前に、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは、おやすみなさい。密室の謎。刑事橋本環奈は、都会の中心部に位置する古いマンションで発生した密室殺人事件の捜査を任される。被害者は部屋の中で殺害されており、そのドアや窓は内側から施錠されていた。現場には一切の侵入痕跡がなく、どのようにして犯人が部屋に入り、また退出したのかが謎となっている。この部屋は過去にも複数の未解決事件が起こっており、呪われた部屋として地元の住民からは恐れられていた。事件現場に到着した環奈は、真相を解明するために細心の注意を払いながら検証を開始する。彼女は部屋の中の配置や物証、さらには微細な指紋や痕跡を詳細に調べ上げる。密室となった部屋の中には、被害者のものと思われる日記や写真、そして数々の個人的な品々が残されていたが、それらがこの事件にどのように関連しているのかは初見では明確ではなかった。環奈は密室殺人の専門知識を生かし、部屋の構造と施錠されたドアのメカニズムに特に注目する。彼女は部屋の外からでも施錠できる仕組みや、隠された通路の可能性を探る。一方で、被害者の日記を読むことで、被害者が最近何者かに脅迫されていたこと、そして何かを恐れていたことが明らかになる。初日の捜査を終えた環奈は、この呪われた部屋の謎を解き明かすためには、被害者の過去とこの部屋に起こった過去の事件の関連を詳しく調査する必要があると確信する。彼女は地元の警察資料や図書館のアーカイブを調べるため、さらなる情報収集を行うことを決める。橋本環奈は、呪われた部屋での密室殺人事件の謎を解くため、深夜まで捜査を続ける。彼女はまず、マンションの住人たちからの聞き取り調査を始める。多くの住人は部屋の過去の出来事をよく知っており、その部屋には不幸な事故が多発していると語る。特に一人の老婦人は、何十年もこのマンションに住んでおり、被害者が引っ越してきた当初の様子を詳しく説明してくれた。環奈は被害者の日常生活や交友関係に焦点を当て、彼が最近どのような人々と関わっていたのかを探る。その過程で、被害者が最近、不動産に関連する大きな取引に関与していたことが判明する。この情報は、被害者が何らかの脅威にさらされていた可能性を示唆していた。一方、現場の物的証拠の中から、被害者のスマートフォンが見つかり、環奈はデジタルフォレンジックチームに解析を依頼する。スマートフォンからは、被害者が最後に交わしたメッセージや通話記録が復元され、その中には謎の人物とのやり取りが含まれていた。これらのメッセージは、事件の数日前に緊急の会合を要求する内容で、何かを強く恐れている様子が伝わってきた。環奈は被害者の過去をさらに詳しく調査するため、彼の職場や友人、家族にも連絡を取り、
被害者が最近抱えていた悩みや恐怖について情報を集める。また、彼が取引に関与していた不動産会社にも足を運び、関係者から話を聞く。これらの情報をもとに、カナは次第に事件の背後にある大きな陰謀を感じ取り始めるが、それが具体的に何なのかはまだつかめない状態だった。夜が更けるにつれて、カナはこの密室殺人の謎が、ただの犯罪事件ではなく、より複雑な背景を持つことを痛感する。しかし、彼女は真実を突き止めるために、どんな困難も乗り越える決意を新たにする。密室殺人の謎を追う中で、橋本環奈は被害者の関わっていた不動産プロジェクトがただの取引以上のものであることを突き止める。このプロジェクトには地元の有力者たちが関与しており、被害者はその中心的な役割を担っていた。環奈は被害者のビジネスパートナーと接触し、彼らから不動産取引の背後にある圧力と脅迫の存在を聞き出す。さらに、カナは被害者が最後に交わした謎のメッセージの送信者を特定するため、通信記録を詳細に分析する。この過程で、彼女は被害者が何者かに追われていると感じていたこと、そして彼が自分の命が危険にさらされていることを友人に伝えていたことが明らかになる。調査を進める中で、カナは被害者の住んでいたマンションの管理人から、事件当日に見知らぬ怪しい人物が部屋を訪れていたとの証言を得る。この人物は、被害者と何らかの重要な書類を交換していたという。カナはこの人物の身元を突き止めるため、監視カメラの映像を確認し、地元の小さな探偵事務所の手を借りて彼の行動を追跡する。一方で、カナは被害者の部屋を再調査し、隠し場所から一連の文書を発見する。これらの文書には、被害者が関与していた不動産プロジェクトにおける不正行為の証拠が記されており、その中には高額の賄賂と政治家の関与が示唆されていた。これにより、カナは事件が単なる個人間のトラブルではなく、より大きな政治的スキャンダルに発展している可能性を強く感じる。カナはこれらの証拠をもとに、関連する政治家と対峙するが、その過程で彼女自身も危険な立場に置かれる。彼女は自分の命が危険にさらされていることを感じながらも、真実を明らかにするため、一層の決意を固める。橋本環奈は密室殺人事件の解決に向けて、さらに深い謎に挑む。被害者の部屋で発見された文書と不正行為の証拠を手がかりに、彼女は政治家やビジネスエリートが関与するさらなる調査を進める。この過程で、彼女は政治的影響力を持つ人物たちからの強い圧力と脅迫を受けるが、彼女の決意は固い。カナは、被害者が残した最後の手がかりとされるデジタルデータの解析を進めるため、技術専門家と連携を強化する。このデータから、被害者が取引に用いた暗号化された通信と、それに関連する複数の銀行口座が発見される。これらの口座を通じて大規模な資金洗浄が行われていたことが明らかになり、事件の背後には国際的な犯罪ネットワークが存在することが判明する。カナは、この情報をもとに、連携を拒んでいた政治家の一人に再度接触する。彼女の持つ証拠が彼のキャリアを脅かす可能性があることを知り、政治家は協力を余儀なくされる。彼からの情報で、被害者が最後に会っていたとされる謎の人物の正体が明らかになり、その人物が事件に深く関与していたことが判明する。解決への鍵となるのは、被害者が密室状態の部屋で残した最後のメッセージだった。カナはそのメッセージの暗号を解読し、真実にたどり着く。
これにより、被害者がなぜターゲットにされたのか、そして彼の死に至る過程で何が起こったのかが明らかになる。事件が解決に向かい、真実が明らかになるにつれ、橋本環奈はほっと一息つくが、同時に深い疲労と重い責任を感じる。事件の主犯が逮捕され、国際的な犯罪ネットワークに皮脂を報いたことで、被害者とその家族に少しでも正義が届けられたことを実感する。彼女の粘り強い捜査と判断が多くの人々を危険から守り、町に平和をもたらした。警察署内では、カナの功績が認められ、彼女は同僚たちからの尊敬と称賛を一身に受ける。しかし彼女自身は事件を通じて見た社会の暗部と複雑さに心を痛め、これからの仕事に対する新たな決意を固める。事件解決後の記者会見では、カナは冷静に事件の概要と警察の努力を報告し、公正な報道を求める。カナは事件の影響で変わった自己の生活と向き合い、少しの休息を取ることにする。彼女は一時的に職務から離れ、静かな海辺の町で過去の疲れを癒す。この期間、彼女は自身のキャリアとこれからの人生について深く反省し、どのようにしてさらに多くの人々を助けることができるかを考える。最終的に、カナは刑事としての職務に戻る決心を新たにする。彼女はこの事件で得た知見を生かし、より困難な事件に挑む準備を整える。そして、彼女は自分が信じる正義のために、これからも戦い続けることを誓う。時を超える秘密。東京の大学で歴史学を教える藤原恵美教授は、19世紀ヨーロッパ史に情熱を注いでいた。彼女は特に個人の記録に魅了されており、その中に歴史の息吹を見出していた。ある日、図書館の隅で、埃にまみれた古い日記を見つける。それは19世紀のロンドンを生きた人物のもので、ページをめくるたびに、当時の生活が鮮やかに蘇ってきた。日記には、未解決の連続殺人事件に関する記述が何度も登場し、エミの先祖が何らかの形で関与していたことが示唆されていた。この謎を解き明かす手がかりが、日記の中に隠されていると確信したエミは、その夜、過去の世界への扉を開く決意を固めた。藤原恵美は、日記の手がかりを頼りに、時間を超える旅への準備を進めた。彼女は大学の物理学者と協力し、時間旅行の理論を実践に移すための実験を開始する。長い夜を徹しての研究と試行錯誤の末、ついに実験は成功し、エミは19世紀のロンドンへと足を踏み入れることに成功した。ガス灯が街を照らし、馬車が石畳を転がるその世界は、彼女がこれまでに研究してきた歴史のページから飛び出してきたかのようだった。エミは、現代の服装が目立たないように、当時の服装に身を包み、連続殺人事件が起こった場所へと向かった。彼女は、その時代の人々と交流を始め、事件についての情報を集めるために、地元のパブや市場を訪れた。しかし、エミは現代に戻る方法を見つけなければならないというプレッシャーにも直面していた。時間旅行の実験は成功したものの、彼女がいつまで過去に留まることができるのか、そして安全に現代に戻ることができるのかは未知数だった。エミは、時間旅行の理論をさらに深めるために、19世紀の科学者たちとの協力も求めた。
19世紀のロンドンでの生活に少しずつ慣れてきたエミは、連続殺人事件の手がかりを求めて街を歩き回った。彼女は事件に関連する人物たちとの出会いを重ね、一人一人から証言を集めていった。その中には、事件の夜に怪しい影を見たという老婆や、被害者の一人と親しかった青年など、多様な人々がいた。エミはまた、その時代の科学者たちとも協力を始め、時間旅行に関する知識を深めることにも努めた。彼女は、科学者たちと共に、時間の流れを理解し、現代に戻る方法を探る実験を続けた。そして、ある日、重要な証言者との出会いがエミの前に訪れる。その証言者は、事件に関わったとされる謎の人物についての重要な情報を持っていた。彼は、事件の背後にはただの犯罪以上のものがあると語り、エミに新たな手がかりを提供した。この情報は、事件の真相に一歩近づく鍵となる可能性があった。エミはこの新たな発見をもとに、事件の謎を解き明かすための次のステップを踏む決意を新たにした。彼女は、過去の証拠と現代の技術を組み合わせ、事件の真相に迫るための計画を練り始める。時間を行き来する中で、エミは過去の事件と現代の事件がつながっていることに気づく。彼女は両時代の事件を解決する鍵となる証拠を見つけ、真相に迫る。エミは、19世紀の証拠と現代の技術を組み合わせ、事件の謎を解明するための努力を重ねた。彼女の調査は、過去と現代の間のリンクを明らかにし、両時代にわたる犯罪のパターンを解析することに成功する。エミは、長年にわたる秘密が隠されていることを発見し、その秘密が歴史の流れを変える可能性を持っていることに気づく。エミは、過去の証拠を現代の科学的手法で分析し、事件の背後にある大きな秘密を解き明かす。彼女の努力により、長い間隠されてきた真実が明らかになり、歴史の新たな1ページが開かれる。藤原恵美は、19世紀と現代の間で真実を明らかにし、長年の謎を解決した。彼女の行動は歴史に新たな光を投げかけ、未来にも変化をもたらす。最終的に恵美は現代に戻り、得た知識と経験をもとに、新たな研究を始める。恵美の冒険は、彼女自身にとって大きな成長の機会となった。時間を超えた旅から得た教訓と、未解決だった事件の解決を通じて、彼女はさらに深い歴史的洞察を得ることができた。そして、彼女はその経験を生かし、歴史の多くの謎を解明する新たな道を切り開く。遺品に隠された真実。佐藤明子は、叔父の家で遺品整理をしていた。彼女は美術館のキュレーターとして働く一方で、叔父の遺品を通じて家族の歴史をたどることになるとは想像もしていなかった。部屋は古い本や書類であふれ、時の重みを感じさせる。その中で、一つの古ぼけた木箱が彼女の注意を引いた。箱の中には、黄ばんだ封筒と数枚の古い写真が入っていた。明子は封筒を慎重に開け、中から出てきた手紙を読み始めた。手紙は戦時中に書かれたもので、混乱と不安が渦巻く中、家族の愛と絆の重要性が綴られていた。特に一通の手紙には、家族の誰かが大きな秘密を抱えていることがほのめかされていた。この手紙が見つかったことで、
明子の興味は一気に引き込まれる。彼女は、おじがなぜこれらの手紙を大切に保管していたのか、そして手紙の中に書かれている秘密とは何なのかを解明するため、さらなる調査を決意する。その過程で彼女は、家族の過去を掘り下げる旅に出ることになる。明子にとって、これはただの遺品整理以上のものへと変わり始めていた。おじの家の書斎で、明子は戦時中に書かれた古い手紙の束を慎重に読み進めていた。手紙はおじが若い頃に受け取っていたもので、書かれている内容は当時の日本の厳しい現実と家族内の深い愛情が交錯するものだった。中には、ある重要な秘密が明かされているかのような暗示が散りばめられており、明子の興味を一層引き立てた。特に一通の手紙には、おじが特定の人物から重要な遺品を託されていたことが記されていた。その遺品が何かは記載されていなかったが、それには大きな価値があるかのようにほのめかされていた。明子はこの謎を解明する手がかりとして、手紙に名前が挙げられていた人物の背景を調べ始めた。明子は地元の図書館と公文書館で、戦時中の記録とその人物に関連する文献を探索する。彼女はまた、おじの旧友や知人に連絡を取り、彼らから当時の話を聞くことで、手紙の背後にあるストーリーを再構築しようと試みた。調査を進める中で、明子は手紙に記された日付が、ある重大な歴史的事件と重なっていることに気づく。この発見は、おじがなぜその遺品を大切にしていたのか、そしてそれがどのようにして彼の手に渡ったのかの理解を深める手がかりとなった。明子はおじの家のひっそりとした隅で、遺品とされる古い木箱を発見する。その箱を開ける瞬間、彼女は家族の過去が今にどのようにつながっているのか、そしてその秘密が彼女自身にどのような影響を与えるのかを考えながら、深呼吸をした。明子が開けた古い木箱の中からは、一連の手紙、小写真、そして一冊の日記が現れた。これらはおじが若い頃に、おそらく重要な人物から託されたものだと思われた。日記には、戦時中の日常と、それに伴う様々な苦悩や決断が綴られており、特におじが特定の重要任務に従事していたことが示唆されていた。明子は日記の記述をもとに、おじの行動パターンと関連人物のつながりを詳しく調べ上げる。その過程で、おじが関わったとされる秘密のミッションについてのさらなる証拠を求め、戦時中の政府文書や軍のアーカイブを調査することに決めた。彼女は専門家や歴史家を訪ね、彼らとのディスカッションを通じて、おじの任務がどのような影響を及ぼしていたのかを理解し始める。また、おじの関係者や当時を知る高齢の証言者から、貴重な話を聞き出す。これらの話は、公式の記録では決して触れられることのない、個人的な見解や秘密が明らかにされ、明子に新たな視点をもたらした。その中で、明子はおじがかつて密かに保管していたとされる、ある物品の存在を知る。これが何であるかは明確ではなかったが、それが大きな歴史的価値を持つものであることは確かだった。彼女はこの物品を見つけるため、おじが過ごした地域を訪れ、そこで過去の地図と現在の地図を比較しながら、可能な隠し場所を探し始めた。明子は戦後の混乱を生き抜いたある老人と出会う。彼女が探していた物品についての重要な手がかりを老人が持っていることが判明し、期待を高める。老人の話から、その物品がただの遺品以上の意味を持っていることが伺えた。明子は、この物品がどのようにしておじの手に渡ったのか、そしてそれがなぜ重要なのかを解明する鍵を握っていると感じた。
明子は老人から手がかりを得て、戦時中の重要な物品が最後に隠されたとされる場所へ向かう。この物品は、戦後の復興期においても、いくつかの政治的動きの背後にあったとされるほどの重要なアイテムであった。老人の話によれば、この物品は一時期、国家の最高機密に位置づけられていたという。場所は叔父の故郷の近く、古い神社の裏手にある隠れた洞窟だった。明子はそこに向かい、古びた地図と現代の技術を駆使して探索を開始する。洞窟の内部は複雑で、時間とともにいくつかの部分が崩れかけていたが、明子は慎重に進み、ついに地図に記されていた秘密の場所を見つける。その場所から、彼女は小さな金属製の箱を発見する。箱を開けると、内部には古文書とともに、当時の政府高官が使用していたとされる暗号機が保管されていた。これらの文書には、戦時中に行われた秘密の交渉と、それに関連する国内外の動きが詳細に記されており、歴史の教科書には決して載ることのない内容が含まれていた。明子はこれらの文書をもとに、叔父がどのようにしてこの物品を保持し、なぜ重要視されていたのかを理解し始める。文書からは、叔父がただの受け手ではなく、当時の政府とも密接に関わっていたことが明らかになる。また、文書には他にもいくつかの名前が記されており、これが新たな謎や家族のさらなる秘密へとつながることを示唆していた。明子はこれらの発見を公表するかどうかで悩む。しかし、真実を明らかにすることの重要性を感じ、さらに深い調査を進める決意を固める。彼女は、叔父の意志を継ぎ、歴史の真実を明るみに出すための新たな一歩を踏み出す準備をする。洞窟での発見後、明子は得た文書と暗号機を慎重に保管し、それらがどのようにして歴史の流れを変える可能性があるかを深く考えた。叔父がこれほどまでに重要な遺品を隠し持っていた理由と、それが彼の人生にどのような影響を与えたのか、彼女は次第に理解を深める。彼女はこの重要な発見を専門家に相談し、その歴史的価値を評価してもらうことにした。文書と暗号機は戦時中の秘密交渉や政治的動きに新たな光を当て、今後の研究に大きな影響を与えるとされた。明子は、これらの情報を学会に公開する準備を整えると同時に、家族の歴史についての展示を美術館で開催する計画を進めた。展示の開催日、明子は叔父の遺品とともに、彼の生涯と残した秘密についての物語を来場者に語った。訪れた人々は過去の出来事に触れることで、その時代の人々が直面した試練と決断を新たな視点から見ることができた。明子の話は多くの人々に感動を与え、叔父の残した遺品がいかに重要であったかを改めて認識させた。この経験を通じて、明子自身も家族について新たな理解を得ることができた。彼女は叔父が過去にどれほど大きな責任を担っていたか、そしてそれがどのようにして彼女自身の運命を形作っていたかを深く感じた。遺品の発見は彼女にとって、ただの過去の探求以上のものとなり、彼女自身のアイデンティティと家族の歴史に対する理解を新たなものに変えた。彼女はこれからも、叔父の意志を継ぎながら、歴史を通じて現代に意味を問い続ける決意を新たにする。雲を越える謎。序章。早川達也は、静かな温泉街で静かに暮らしていた。都会の喧騒から逃れ、この歴史ある町で心の安らぎを求めていたのだ。彼はかつて優秀な刑事だったが、
ある事件をきっかけに退職し、この地に移り住んだ。ある日、達也のもとに一通の手紙が届いた。差出人の名前はなく、ただ、あなたの助けが必要です。とだけ書かれていた。その文字は力強く、緊張感が伝わってくる。達也は手紙をじっと見つめ、思案にふけった。手紙の内容に心当たりはなかったが、直感がこの手紙がただごとではないと告げていた。彼の探偵としての本能が目を覚まし始める。達也は手紙の差出人を探るため、調査を始める決意をした。温泉街の住民たちは、長年の友人であり、達也にとっては家族のような存在だった。彼らの中に手紙の送り主がいるのだろうか。それとも外部からのものか。彼はまず、信頼できる友人たちに話を聞くことにした。温泉街の中心にある古びた茶屋で、達也は地元の長老、山田さんと会った。山田さんは町の歴史に詳しく、何か手がかりが得られるかもしれないと考えたからだ。山田さん、この手紙について何か心当たりはありませんか？達也は手紙を見せながら尋ねた。山田さんは手紙をじっくりと見つめた後、ゆっくりと首を振った。見覚えはないが、最近この町に新しい顔が増えている。もしかしたら、その中の誰かかもしれん。達也は山田さんの言葉に耳を傾けながら、新しい訪問者たちの中に手紙の差出人がいるのではないかと考えた。次に向かったのは、温泉街で最も賑やかな旅館、白梅亭だった。ここには多くの観光客が訪れるため、何か情報が得られるかもしれないと思ったからだ。白梅亭の女将である美智子さんは、達也が訪れるとすぐに笑顔で迎えてくれた。いらっしゃい、達也さん。今日は何のご用ですか？達也は手紙のことを簡潔に説明し、美智子さんに最近の宿泊客について尋ねた。美智子さんはしばらく考えた後、そういえば、先週から滞在しているお客様が少し変わった様子でしたね。ずっと部屋に閉じこもっていて、外に出るのを見たことがありません。と答えた。その言葉に興味を惹かれた達也は、美智子さんからその客の部屋番号を聞き出し、その部屋へ向かった。ノックをするが、返事はない。ドアに耳を当ててみると、中からかすかに話し声が聞こえてくる。達也の心臓は早金のように打ち始めた。達也は再びドアをノックしたが、返事はなかった。扉の向こうから聞こえるかすかな声に耳を澄ませると、何かを唱えているようだった。不審な様子にますます興味を惹かれ、彼は慎重にドアノブを回した。驚くことに、ドアは鍵がかかっておらず、静かに開いた。部屋の中は薄暗く、カーテンが締め切られていた。達也は静かに足を踏み入れ、声のする方へ進んだ。ベッドのそばには、一人の男性が座っていた。彼は何かの書類を見つめながら、低い声でつぶやいていた。すみません。と達也は声をかけた。男性は驚いて顔を上げたが、すぐに平静を取り戻した様子だった。何かご用ですか？と、冷静に尋ねた。早川達也と言います。少しお話を伺いたいのですが。と名乗り、手紙の話を切り出した。あなたは最近、この町にいらしたと聞きましたが、何か心当たりはありませんか？男性は一瞬ためらったが、やがて口を開いた。私は杉本と申します。確かにここに来たのは最近ですが、
その手紙については何も知りません。達也はその言葉を聞きながらも、部屋の中をさりげなく見回した。机の上には地図や書類が広げられており、その中には温泉街の古い地図も含まれていた。これは温泉街の地図ですか？と達也が尋ねると、杉本はうなずいた。はい、この町の歴史に興味があって調べているのです。その言葉に達也はさらに興味を持った。なぜこの町の歴史を？杉本はしばらく考えた後、静かに答えた。実は、私は歴史研究家でして、この町に伝わる古い伝説に興味を持ち、調査をしているのです。達也はその言葉に心の中で引っかかるものを感じたが、無理に問い詰めることはせず、一旦部屋を後にした。だが、杉本の態度にはどこか不自然なものがあり、達也の心はざわついていた。翌日、達也は再び温泉街を歩き回り、他の住民たちから情報を集めることにした。手紙の差出人について何か知っている人がいるかもしれない。特に、温泉街の古い商店や宿泊施設を訪れた。すると、古びた骨董品店で、興味深いものを見つけた。その店には、温泉街の歴史に関する古い写真や書物が多数置かれていた。達也は店主に話しかけ、昔の出来事について尋ねた。店主は親切に応じ、店の奥から古いアルバムを持ってきた。そのアルバムの中には、かつて温泉街で起こった様々な事件や出来事が記録されていた。そして、あるページに目を留めた達也は息を飲んだ。そこには、かつてこの町で起こった未解決事件の関係者たちの写真が収められていたのだ。達也はその中の一枚に見覚えがあった。杉本が部屋で見ていた写真と同じものだった。それは、ある年に温泉街で起こった神隠し事件に関するものだった。達也は急いで店を出ると、再び杉本の部屋に向かった。手紙の差出人が誰であれ、彼が重要な手がかりを持っているのは間違いなかった。達也の心の中で、謎のピースが徐々に組み合わさり始めていた。達也は杉本の部屋に戻り、再びドアをノックした。しばらくして、杉本が顔を出した。達也の表情が真剣であることを察した杉本は、無言で部屋に通した。杉本さん、もう一度話を聞かせてください。と達也は静かに言った。あなたが調べているのは、温泉街でかつて起こった神隠し事件のことですね。杉本は一瞬驚いた表情を見せたが、やがて深いため息をついてうなずいた。その通りです。この事件にはずっと興味がありました。特に、この町に伝わる古い伝説と関係があるのではないかと考えています。達也はその言葉に耳を傾けながら、机の上に広げられた地図や書類を再び見つめた。その中には、事件当時の新聞記事や目撃証言が詳細に記されていた。なぜ、この事件にそんなに興味を持っているのですか？達也は尋ねた。実は、私の祖父がその事件に巻き込まれたのです。と杉本は打ち明けた。祖父は温泉街の住人で、神隠し事件の当日に行方不明になりました。以来、家族は真相を探し続けてきましたが、何の手がかりも得られなかったのです。その言葉に達也は驚いた。杉本の個人的な動機が、この事件の真相を追求する大きな力となっていることが分かった。わかりました。私も協力します。この事件の真相を解明しましょう。と達也は決意を新たにした。
達也と杉本は事件の当時の資料をもとに温泉街の各地を調査し始めた。彼らは事件現場とされる場所を訪れ、当時の目撃者や関係者に話を聞いた。しかし、時間の経過とともに記憶は薄れ、手がかりはほとんど得られなかった。ある日、達也は温泉街の骨董品店を再訪した。店主が語った一言が彼の中で引っかかっていたからだ。実は、あの写真には続きがあるのです。と店主は言った。昔のアルバムの中に、事件に関連するもう一枚の写真があります。店主はアルバムの奥から一枚の古い写真を取り出した。その写真には洞窟の入り口とそこに集まる人々が写っていた。達也はその洞窟がどこにあるのか直感的に感じ取った。この洞窟は町の奥にある伝説の場所ですね。と達也は言った。その通りです。と店主はうなずいた。その洞窟には、かつて多くの謎が隠されていると言われています。しかし、誰もその中を調べたことはありません。達也と杉本は、その洞窟へ向かうことを決意した。洞窟は温泉街の奥深くにあり、訪れる者はほとんどいなかった。二人は慎重に準備を整え、洞窟の入り口に立った。洞窟の中は暗く、ひんやりとした空気が漂っていた。達也と杉本は懐中電灯を手に、慎重に奥へと進んだ。壁には古い文字や絵が刻まれており、それが事件や伝説に関連していることが感じられた。しばらく進むと、奥からかすかに光が漏れているのが見えた。二人はその光を目指し、さらに進んでいく。やがて、広い部屋にたどり着いた。そこには古い祭壇があり、その周りには様々な遺物が置かれていた。達也はその中の一つに目を留めた。それは、杉本の祖父が持っていたとされる時計だった。これは祖父の時計です。と杉本は驚きの声を上げた。ここに来ていたんですね。達也はその時計を手に取り、周囲を見回した。この場所が神隠し事件の真相に迫る鍵であることは間違いなかった。達也と杉本は洞窟の広い空間で見つけた祖父の時計を見つめながら、次の手がかりを探す決意を固めた。この場所が過去の事件と深く関係しているのは明らかだった。達也は周囲を注意深く観察し、何か他に手がかりがないかを探し始めた。その時、奥の壁に古い扉があるのを発見した。達也は慎重に近づき、ゆっくりと開けた。中には、さらに奥に続く通路があった。杉本と達也は懐中電灯を片手に、通路の奥へと進んでいった。通路を進むと、やがて小さな部屋にたどり着いた。部屋の中央には古びた机があり、その上には手書きの古い日記が置かれていた。達也はその日記を手に取り、読み始めた。日記は、かつてこの洞窟で何が起こったのかを詳細に記していた。ここに書かれていることが真実なら、達也はつぶやいた。この洞窟で起こった出来事が、神隠し事件の核心に迫るものかもしれない。杉本は達也の言葉に耳を傾けながら、日記の内容に目を通した。その中には、祖父がこの洞窟で行っていた調査や、彼が見つけた不思議な現象について書かれていた。さらに、祖父が行方不明になる直前に見つけた重要な手がかりについても記されていた。ここに書かれている手がかりを見つければ、事件の真相に迫れるかもしれません。と杉本は言った。
祖父が見つけた手がかりが、この洞窟のどこかに隠されているはずです。二人は日記の記述を頼りに、洞窟内をさらに探索することにした。やがて、古い祭壇の裏に隠された小さな箱を発見した。達也はその箱を慎重に開け、中に入っていた手紙を取り出した。手紙には、祖父が発見した重要な手がかりについて書かれていた。それは、温泉街のある家族が神隠し事件に深く関与しているというものだった。達也と杉本はその手紙を持ち帰り、さらなる調査を続けることに決めた。温泉街に戻った二人は、手紙に書かれていた家族の一員である老人を訪ねた。老人は事件について話すことを拒んでいたが、達也と杉本の熱意に負けて、やがて口を開いた。確かに、我々の家族はあの事件に関わっていました。しかし、それは決して悪意からではなかったのです。と老人は語り始めた。我々は洞窟の中にある力を利用して町を守ろうとしていました。しかし、その力が暴走し、予期せぬ結果を招いたのです。老人の話によれば、洞窟の力を制御するために儀式を行っていたが、その力が祖父を含む数人を引き込んでしまったという。達也と杉本は、その力が再び暴走しないようにするための方法を探ることにした。老人の協力を得て、達也と杉本は再び洞窟に向かった。祭壇の前で儀式を行い、洞窟の力を鎮めることに成功した。これにより、過去の事件の真相が明らかになり、温泉街に再び平和が訪れた。達也と杉本は洞窟を後にし、温泉街の住民たちに全ての真相を伝えた。住民たちは驚きながらも、過去の出来事に対する理解を深め、今後の平和を祈ることにした。達也は事件の解決に満足感を覚えながら、温泉街での静かな生活に戻った。杉本も祖父の真相を知り、彼の研究を引き継ぐことを決意した。二人の努力により、温泉街は新たな未来に向けて歩み始めた。達也と杉本が洞窟の力を鎮めてから数週間が経った。温泉街は再び穏やかな日常を取り戻し、住民たちも安心して暮らしていた。達也は自身の探偵事務所で静かな日々を送っていたが、心の中にはまだ解決すべき謎が残っていた。ある日、達也のもとに再び手紙が届いた。今回は杉本からの手紙だった。手紙には、祖父の遺品の中にもう一つの手がかりが見つかりました。すぐに来てください。と書かれていた。達也は急いで杉本のもとへ向かった。杉本は祖父の遺品を整理している最中に、古い日記と一緒に隠されていた鍵を見つけたという。鍵には、真実の部屋、と書かれた小さなタグがついていた。この鍵が開ける場所がどこかわかりますか？と達也は尋ねた。はい。洞窟の奥にある部屋だと思います。と杉本は答えた。あの日、私たちが見逃した部屋です。達也と杉本は再び洞窟へ向かった。懐中電灯を手に、奥へと進んでいく。前回訪れた祭壇の裏には、もう一つの隠し扉があった。杉本が鍵を差し込み、慎重に回すと、扉が静かに開いた。扉の向こうには、小さな部屋が広がっていた。部屋の中央には石造りの祭壇があり、その上には古い巻物と宝石箱が置かれていた。達也は巻物を手に取り、慎重に開いた。巻物には、温泉街の過去に関する詳細な記録が書かれていた。
町がどのようにして発展し、どのような事件が起こったのか、すべてが記されていた。その中には、神隠し事件の真相も含まれていた。この巻物がすべての真相を解き明かす鍵だ。と達也は言った。ここに記されていることを公表することで、町の人々に真実を伝えられる。達也と杉本は、巻物の内容をもとに、温泉街の住民たちに向けて真実を伝えることにした。町の広場に集まった人々に、二人は洞窟で見つけた手がかりと、巻物に記された過去の出来事を詳しく説明した。過去の出来事は決して忘れてはなりません。しかし、それを乗り越えることで、我々は未来へ進むことができます。と達也は語った。この町が再び平和であるために、我々は真実を知り、理解し、共に歩んでいくべきです。住民たちは、達也と杉本の話に深く感銘を受け、過去の出来事を乗り越えて新たな未来に向けて歩み始める決意を固めた。その後、達也と杉本は温泉街の伝統を守りながらも、新しい風を吹き込むための計画を立て始めた。町の歴史を学ぶツアーや、洞窟の探検ツアーを企画し、観光客に町の魅力を伝えることにした。温泉街は再び賑わいを取り戻し、達也は探偵としての新たな依頼を受ける日々が続いた。杉本も祖父の意志を継ぎ、歴史研究に邁進しながら、町の未来を見据えていた。達也は静かな夜、温泉街の夜景を眺めながら、心の中で思った。すべての謎が解けたわけではない。しかし、この町と共に歩むことで、いつかすべての真相にたどり着けるだろう。そして、達也の心に新たな決意が芽生えた。これからもこの町のために、自分の力を尽くしていこう。霧の中の影。相沢玲奈は、大手新聞社の敏腕記者として知られていた。彼女は多くの特ダネをものにし、その鋭い洞察力と冷静な判断力で、読者からの信頼を集めていた。そんな玲奈が、今回は大きなイベントの取材に訪れていた。その日は晴れやかな日だった。プロ野球の表彰式が行われる大きなスタジアムは、ファンや報道陣で賑わっていた。ステージには、この日最も注目されている選手、佐藤健一が立っていた。佐藤は今年の MVP を受賞し、その笑顔とともにファンの歓声が響き渡っていた。玲奈は、佐藤のインタビューを楽しみにしながら、ステージ脇でカメラを構えていた。インタビューが終わり、佐藤がステージを降りようとしたその瞬間だった。彼は突然、胸を押さえ、苦しそうにうめき声を上げた。佐藤選手、大丈夫ですか？周囲のスタッフが駆け寄るも、佐藤はそのまま意識を失い、倒れ込んだ。会場は一瞬にして騒然となり、救急隊が急いで駆けつけたが、佐藤はそのまま息を引き取った。玲奈はその瞬間を見逃さなかった。彼女の直感は、これがただの病気ではないことを告げていた。救急隊の一人が医師としての診断を下し、毒殺の可能性が高い。とつぶやいたのを耳にした。毒殺？玲奈は心の中でその言葉を反芻した。人気選手が表彰式の最中に倒れ、毒殺の疑いがかけられるなんて、前代未聞の事件だった。玲奈はすぐに調査を開始することを決意した。
まずは佐藤が倒れる直前に接触していた人物や飲食物に目を向ける必要があった。彼女はカメラの映像をチェックし、佐藤が倒れる直前に何をしていたのかを確認するためにスタジアム内を走り回った。レーナはステージ裏に設置された控え室に向かった。そこには佐藤が表彰式前に休んでいた部屋があり、他の選手たちも同じ部屋を使用していた。彼女は控え室の周囲を注意深く観察し、目立つものや不審なものがないかを探した。佐藤選手が最後に何を飲んだか知っている人はいますか？レーナはスタッフに声をかけた。すると、一人のスタッフが、彼は表彰式の直前にスポーツドリンクを飲んでいました。と答えた。レーナはその情報をもとに、ドリンクのボトルを探し出し、ラボに持ち込んで成分分析を依頼した。同時に、表彰式の映像を何度も見返し、佐藤が倒れる直前に誰と接触していたのかを確認した。映像には、佐藤がドリンクを飲んでから数分後に倒れる姿が映っていた。そして、そのドリンクを渡したのが誰かを突き止めることが重要だった。レーナは、映像の中でドリンクを手渡していた人物に注目し、その人物が何者なのかを調べることにした。事件の真相を解き明かすため、レーナはジャーナリストとしてのすべてのスキルを駆使し、緻密な調査を進めていく。彼女の探求心と決意は、真実に迫る鍵となるだろう。レーナは、佐藤選手が倒れる直前に飲んでいたスポーツドリンクのボトルをラボに持ち込んだ。成分分析の結果が出るまで、彼女は時間を無駄にしないように、他の調査も同時に進めていた。翌日、ラボから連絡が入り、レーナは急いで結果を受け取りに行った。分析結果には、ドリンクの中に微量の毒物が含まれていたことが示されていた。レーナはその結果を手に、事件がただの事故ではなく、計画的な犯行であることを確信した。この毒物はどこで手に入れたのか。レーナは自問自答しながら、ドリンクの販売経路を調べ始めた。彼女はまず、スタジアムの売店でドリンクを購入した可能性を考え、売店のスタッフに話を聞いた。売店のマネージャーは、このドリンクは地元のスーパーマーケットから仕入れている。と説明した。レーナはそのスーパーマーケットに向かい、ドリンクの仕入れ先を確認した。スーパーマーケットのバイヤーは、ドリンクは信頼できる業者から仕入れている。と答えたが、その業者の詳細を提供してくれた。レーナは業者の倉庫を訪れ、ドリンクの出荷記録を確認した。そこで、最近の出荷に関する奇妙な点に気づいた。佐藤選手が倒れた表彰式の日付に近い時期に、特定のロットが急いで出荷されていたのだ。そのロットに問題があったのではないかと考えたレーナは、そのロットがどこに配送されたのかをさらに詳しく調べた。調査を進める中で、レーナはそのロットが特定の販売店に集中して配送されていたことを突き止めた。その販売店を訪れ、さらに詳しい情報を収集し始めた。店員に話を聞くと、そのロットが非常に短期間で売り切れたことが分かった。このロットを購入した客の中に何か変わった様子の人はいませんでしたか？とレーナは尋ねた。店員はしばらく考えた後、そういえば、一人だけとても慌ただしく、大量に購入していた客がいました。と答えた。レーナはその客の特徴を詳しく聞き出し、監視カメラの映像を確認することにした。映像には、確かに大量のドリンクを購入している人物の姿が映っていた。
その人物は帽子を深くかぶり、サングラスをかけて顔を隠していたが、レーナはその姿に見覚えがあった。これは、レーナは思わず声に出した。映像の人物は、以前に取材で接触したことのある企業の幹部だった。その企業は、佐藤選手がスポンサー契約を結んでいた企業であり、最近になって契約が破棄されたと噂されていた。レーナはこの人物に関する情報を集めるため、過去の取材記録や資料を見返し始めた。その中で、幹部が佐藤選手に対して個人的な恨みを抱いている可能性が高いことが判明した。契約破棄の理由も、幹部の不正行為が原因であり、それが表沙汰になるのを恐れていたのではないかという仮説が浮かび上がった。レーナはその仮説をもとに、さらに調査を進めることを決意した。彼女は幹部のオフィスに向かい、直接話を聞くことで真相に迫ろうと考えた。しかし、幹部は頑なに口を閉ざし、何も語ろうとはしなかった。それでも、レーナは諦めなかった。幹部のオフィスの周囲でさらに情報を収集し、彼の動きを監視し続けた。そして、ついに幹部が密かに連絡を取っていた人物の存在を突き止め、その人物に接触することに成功した。すべての真相が明らかになるのは、もうすぐだ。とレーナは心の中でつぶやいた。彼女の調査は、次第に確信に迫りつつあった。レーナは幹部が密かに連絡を取っていた人物からの情報を手に、さらに調査を進めることにした。幹部が秘密の会合に参加しているという情報を得たレーナは、その会合が事件の真相に迫るための重要な手がかりになると考えた。会合が行われる場所は、郊外の高級ホテルだった。レーナはホテルの従業員に変装し、慎重に会場に潜入する準備を整えた。彼女は自分の身元がバレないように、細心の注意を払いながら行動した。会合の日、レーナはホテルの従業員用の制服を身にまとい、厨房から会場へと向かった。豪華な宴会場には、業界の重鎮や有力者たちが集まっていた。レーナはテーブルの間をさりげなく歩きながら、幹部の姿を探した。やがて、幹部が部屋の奥で他の出席者と密談している姿を見つけた。レーナは距離を保ちながら、彼らの会話を聞き取ろうと耳を澄ませた。幹部は低い声で何かを話しており、その内容は重大な秘密を含んでいるようだった。佐藤の件は予定通り進行している。問題はない。と幹部が言った。レーナはその言葉に驚愕した。佐藤選手の毒殺が計画的な犯行であり、幹部がその首謀者であることが明らかになった瞬間だった。レーナはその場で証拠をつかむために、持っていた小型録音機を使って会話を記録し始めた。だが、幹部は周囲の視線に気づいたのか、急に会話を止めて立ち上がった。レーナは慌てて身を隠し、幹部の動きを見守った。幹部は部屋を出て、ホテルの廊下を歩き始めた。レーナは追跡を続け、幹部が向かった先を確認するために慎重に足音を忍ばせた。幹部はエレベーターに乗り、最上階のスイートルームへ向かった。レーナは幹部の後を追い、エレベーターを使わずに非常階段を上がった。最上階に到着すると、幹部がスイートルームに入るのを目撃した。レーナはその部屋の前で耳を澄ませ、何が行われているのかを確認しようとした。部屋の中からは、幹部と他の人物たちの声が聞こえてきた。レーナはその会話を録音し、証拠を集めるために必死だった。
やがて、幹部の声が一層はっきりと聞こえた。佐藤が我々の計画を妨害するとは思わなかった。だが、これで全てが解決した。と幹部は言った。レーナはその言葉を聞き逃さず、録音機に記録した。彼女はこの証拠を手に、事件の真相を公表する準備を進める決意を固めた。レーナはホテルを後にし、録音した会話の内容を新聞社に持ち帰った。彼女は上司に事情を説明し、録音機のデータを再生した。上司もまた、幹部が佐藤選手の毒殺を計画していたことに驚愕し、すぐに記事を作成するよう指示した。新聞社はその夜のうちに、幹部の陰謀と佐藤選手の死の真相を大々的に報じた。ニュースは瞬く間に全国に広まり、幹部は警察の捜査対象となった。レーナは取材を通じて得た証拠を警察に提供し、事件の解決に貢献した。幹部は逮捕され、佐藤選手の家族やファンはようやく真実を知ることができた。レーナは自分の仕事に誇りを感じながらも、まだ解明されていない謎が残っていることを知っていた。彼女のジャーナリストとしての旅は、まだ終わっていなかった。レーナの報道により幹部が逮捕され、佐藤選手の毒殺事件は一件落着と思われた。しかし、レーナが幹部を追い詰めたことで、新たな脅威が彼女の周囲に現れ始めた。レーナは事件の解決に達成感を感じつつも、心の奥底に不安があった。幹部の背後にさらに大きな力が働いているのではないかと疑っていたからだ。ある夜、レーナのスマートフォンに匿名のメッセージが届いた。そのメッセージには、あなたの取材が誰かの怒りを買っている。気をつけなさい。とだけ書かれていた。翌日、レーナはオフィスに向かう途中で不審な視線を感じた。背後を振り返ると、黒いスーツを着た男がこちらを見つめていた。男はすぐに姿を消したが、レーナの胸に不安が広がった。彼女は何者かに監視されていると感じた。オフィスに到着すると、同僚の田中が心配そうな表情で待っていた。レーナ、君の車に何か変なものがついているみたいだ。見に行こう。田中と一緒に駐車場に行くと、レーナの車の下に小型の GPS 発信機が取り付けられていた。これは誰が？レーナは驚きとともに恐怖を感じた。誰かが私を追っている。田中はレーナに、警察に相談するよう勧めたが、レーナはそれでは問題が解決しないと考えた。彼女は自らの手で真相を突き止める決意をした。レーナはまず、幹部が関わっていた他の人物について調査を開始した。レーナは幹部の過去の取引先や関係者を洗い出し、その中で特に怪しい人物に注目した。その人物は、大手企業の重役であり、裏で不正取引を行っていると噂されていた。レーナはその重役に関する情報を集めるため、再び潜入取材を試みた。その夜、レーナは重役が頻繁に出入りしているクラブに向かった。クラブのスタッフに変装し、重役の動きを見張った。やがて重役が VIP ルームに入るのを見たレーナは、隙を見てその部屋に近づいた。ドアの隙間から中を覗くと、重役が数人の男たちと密談している様子が見えた。佐藤の件は予想外だったが、問題は片付いた。と重役が言った。しかし、あの記者が騒ぎ立てる前に対処する必要がある。レーナはその言葉を聞き、危険が迫っていることを確信した。彼女は録音機で会話を記録し、証拠を手に入れた。しかし、
その時、背後から強い腕が彼女を引き寄せた。重役の部下に見つかってしまったのだ。こんなところで何をしている？男はレーナを睨みつけた。レーナは冷静を装い、私はただのスタッフです。間違えてきてしまいました。と言い訳をしたが、男は信じなかった。レーナはその場から逃れるため、必死に抵抗した。なんとか男の手を振りほどき、クラブの外へと逃げ出したレーナは、すぐに田中に連絡を取った。田中はレーナを迎えに来て、安全な場所に連れて行ってくれた。レーナは録音した証拠を田中に聞かせ、重役が佐藤選手の事件に関与していることを伝えた。これは大きなニュースだ。しかし、君の身の安全が最優先だ。と田中は言った。警察に協力を求めよう。レーナは田中の提案に同意し、警察にすべての証拠を提出した。警察は重役の逮捕に動き出し、レーナの安全を確保するための措置を取った。数日後、重役とその部下たちは逮捕され、佐藤選手の事件の全貌が明らかにされた。レーナは再び真実を追求する力を信じ、自分の仕事に誇りを持った。事件は解決し、彼女は新たな挑戦に向けて歩み始めた。レーナは警察に証拠を提供し、重役とその部下たちの逮捕に成功した。彼女の調査が実を結び、事件の全貌が明らかになったことで、レーナは安堵の気持ちと達成感を感じていた。数日後、レーナは上司のデスクに呼ばれた。上司は彼女の報告を聞き、レーナの努力と勇気を称賛した。レーナ、君の調査と報道がなければ、この事件の真相は明らかにならなかっただろう。君は素晴らしい仕事をした。レーナは微笑みながら、ありがとうございます。しかし、これは始まりに過ぎません。まだまだ多くの真実が隠されています。と答えた。レーナはすぐに記事の執筆に取り掛かった。彼女は自分の体験と調査結果をもとに、佐藤選手の毒殺事件の全貌を詳細に描写した。記事には、幹部と重役がどのようにして事件を計画し、実行に移したのか、そしてレーナがどのようにしてその陰謀を暴いたのかが詳しく記されていた。記事は新聞の一面を飾り、瞬く間に全国の注目を集めた。佐藤選手の家族やファンは、ようやく真実を知ることができ、彼の名誉が回復された。多くの人々がレーナの勇気と努力に感謝し、彼女に感謝の手紙やメッセージを送った。ある日、レーナは佐藤選手の家族からの手紙を受け取った。手紙には、あなたのおかげで私たちは真実を知ることができました。佐藤の名誉を守ってくれて、本当にありがとうございます。という感謝の言葉が綴られていた。レーナはその手紙を読んで涙を流し、自分の仕事に対する誇りを再確認した。レーナの報道は大きな反響を呼び、多くのメディアやジャーナリストが彼女の取材方法や勇気に感銘を受けた。レーナはインタビューや講演に招かれることが増え、自分の経験を他のジャーナリストたちと共有する機会が増えた。しかし、レーナは自分の成功に満足することなく、常に新たな真実を追求し続けた。彼女は次の取材に向けて準備を進め、また新たな謎に挑むために動き出した。レーナは一人で静かな夜にオフィスで記事を書き続けていた。その時、彼女のスマートフォンに新たな通知が届いた。それは、次の大きな事件の依頼だった。レーナは微笑みながら、スマートフォンを手に取り、新たな冒険の始まりを感じた。
真実を追求することに終わりはない。トレーナは心の中でつぶやいた。これからも多くの人々に真実を伝えるために私は戦い続ける。レーナのジャーナリストとしての旅はまだ続いている。彼女の勇気と決意はこれからも多くの人々に影響を与え続けるだろう。